右方向です。右方向です。続いて右方向です。北西に進みます。ハフがハフがいただきます。うまいね。およそ50メートル先、左方向です。左方向です。止まった。で、生姜焼きの数だけ。生姜焼き。チキン南蛮のおかずだけとヤンニョムチキンか。
ちょっと買いすぎたね。うん、まあおかずだけだし。おかずだけだし、ね、おかずだけならいいんじゃね。いいんじゃね。うわ、美味しそう。ヤンニョムチキン見て。ヤンニョムチキン食べていい？食べな。生姜焼きもうめえわ。分かってるわ。ちょっと甘い生姜焼き好きなんだよ。甘いわ。大牟田イカタル弁当で検索したら出てくるお店です。おいしい。すごい有名店らしいよ。生姜焼きも食べてる。超うまいわ。ほんと？この生姜焼き分かってる。あ、米、米まだいっぱいあるじゃん。米食いて。分かってるわ、この生姜焼き。そうそう、グリーンラインお化け屋敷、本物言う。うちの友達みんな足つかまれてるから。で、霊感のあるおじさんと行った時に、ダメ！おじさんと行ったのか！子供がいっぱいいるって言ってた。いたずら心で集まってるから悪くはないけど、パパ活じゃねえか、おじさんと行ったのかよ。最近なんかこう、足つかんだりとかちょんちょんってしたりしちゃうんだって。そのじじい誰だよ、教えろよ。どういう関係だよ。パパ。パパ活？うん。いくつの時だよ。幽霊見えるおじさんとパパ活して、なんだよ。何万でやったんだよ。10万。一回だけ？うん。毎回10万。毎回10万でセックスしてたのかよ。うん、それが何？ 18 の頃の話や。ね、嫉妬芸やめた方がいいよね。これ芸だからね。本当に。じゃあ俺が過去に2万で JK とセックスしてたんだって言われて嫌な気しない？うん、キモーと。ここのだってお前はやってんだろ。お前やってんだろ。10万でパパ活やって一緒だろ。犯罪だろ。犯罪する側とされる側だろ。一緒だからな。うん。キモーって思うんだろ。俺も全く同じ気持ちで。お前がキモーと思う。俺もだよ。お前がキモーって思うよ。まあね。うん。一緒だろ。ジジイにこいつ10万で抱かれてんだキモーって。好きだからね。あのジジイっていうかジジイではないけど。金がな。そこに愛はないだろ。10万円も払ってやってんだからよ。こっちは2万だぞ。2万だったらお礼程度じゃん。10万って完全に金じゃん。本当はね、高専ダゴに行きたかったんですよ。高専ダゴってお好み焼き屋さん。でももう時間なくなっちゃうから。食べる。ご飯も食べたいから。ご飯いらないもん。うん。温泉行きたいけどそんな好きじゃないかなさそう。だってエミリー温泉すぐ出るじゃん。人のせい。うん、めっちゃうまくない？うん、めっちゃいいじゃん。世界一うまくね、このヤンニョムチキン。ここのお弁当がやっぱ美味しいんだろうね。うまいね、分かってるね。ここの弁当すべて分かってるね。生姜焼きも甘くて柔らかくて美味しいし。いや、世界一美味しいよ、このマジで。俺は好き。全部が脂っこい。
サパサな肉食いたくねえんだよ。ガンマニョムチキンってなんだよ。甘辛いタレがかかってるよ。唐揚げだよ。エミリーってん、エミリーの枠って爆発力あるよな。俺の枠って徐々に上がってくのに分かってないよ。なんか速攻で閲覧集まるよな。うん、そんなことない、少ない最近。うん、いや聞いてないよ。だから俺朝しか来ないって分かってるもん。俺だから俺朝の枠しかやりたくねえんだよ。歌舞伎町の朝枠しか俺来ないんだよ。そう、なんだかんだエミリーは人気あるよ。だからもう嫉妬してるよ、エミリーに。エパちゃんおはよう。しきちゃんが見てないから分かる。あ、すせやん、はじめまして。ちゃんがどういう感じなのか知らんの。ちゃんに会いたいの。何？何て言った？しきちゃんに会いたいの。うん。なんで？知らない。知ってるけど。知ってるけど、知ってる人じゃないから、知り合いじゃない。そうそう、好きじゃ。俺も A 版だからあんまり読めないと思って。ご飯食べるときさ、一人っ子の特性よく出るよね、ドイツ。例えば？なんだろう、うまく言葉にできんけど、初めて思ったかも。悪い意味じゃなくて、絶対いい意味ないじゃん。うん、俺言われたことあるんだよ。初めて就職してね、美容室でね、青山の美容室に就職した時に新人歓迎会みたいなところがあって、15人ぐらいスタッフがいて、5人ぐらいのテーブルに分かれたんだよ。で、5人がね、新しいね、俺らの新人スタッフでね、うん、唐揚げがね、6個来たんだよ、うん、6個のね、唐揚げが来て、うん、俺1つで唐揚げ3つ食ったんだよ、1人で。そしたらオーナーが言ったんだよ、小山くんさーって、5人のテーブルじゃんって、6個しか唐揚げないじゃんって、うん、1つ1人食べれても2つまでだよねみたいな。小山くん3つ食べちゃったら1人1個ずつ食べれないじゃんみたいな、うん、そういうこと言われたことあるんだ。1人っ子っぽいよねみたいな。
なんか誰かが言ってたのよ、一人っ子の人は食べるときに分かるみたいな。なんか兄弟がいる人は絶対なんかこう自然と分け合ったりこうなんていうする生活がそういうところに出るけど、やっぱ仕方ないよねみたいな。全部ちょびっとずつエミリの分残してるつもりだったんだけど、ごめんね。ありがとう、優しいね。こんにちは。何今アイテムが飛んだんで、こんにちは。あ、なんだよ、あ、なんだよ、今イベント中じゃないですか、応援させてくださいよ、アカウント出してくださいよ、応援したいです。昨日久しぶり、あの昨日可愛い子にあのアイテム投げちゃって、投げれなかったすいませんでした。違う子にアイテム投げちゃってすいません。二度ともうイベント出てるときはもうそこにしか投げないんです、すいません。でも俺思うんだよ、右方向です、あの兄弟いるやつの方が意地汚い食べ方するよな、男兄弟かとかだと。俺がさ、次さ美容室でオーナーになった時にさ、スタッフ連れて行ったんだよ。スタッフ連れて行ってさ、その副店長がさ俺より一個年上なんだけど、なんかステーキ、なんだろう、ステーキみたいなの頼んで、みんなでこれシェアして食べようねって言って食べてたら、2枚ぐらい頼んで、一番脂っこい美味しいところだけ最初に、その店長がさ美味しいところだけ最初に選んで食べてさ、うわ意地きたなみたいな。三井グリーンランドじゃないんですじゃないですか、ここ三井グリーンランド、グリーンランド、普通のグリーンランドみたいです。名前が変わったの、三井からでね、三井グリーンランドから普通のグリーンランドに変わったの、うん、あ、そうらしいです。だから若いスタッフに美味しいところ食べさせてあげたいのに、なんでお前食うのかなと思って、意地きたなと思っちゃった。そうそう、言わんからさ、南東に進みます。俺が直さなきゃいけない。遊園地配信できないですね。大魔王様は神様だよ。軍人の幽霊が出るんだって、グリーンランドのお化け屋敷。会ってみたいわ。会ってみたいって、セックスしちゃうだろう、軍人さんだぞ。あ、配信だけ頑張って。そうですね、早く自分の配信ができればだと思います。お疲れ様でした。媚び売るよ。みーたん、ありがとう。やっけん、今帰ってきました。お疲れ様、みーたん。お疲れ。よし、行かないだろ。嘘だろ、あと2時間半で閉店。気をつけてね。よかったらおしぼりもらってきてほしいけど。しょうがないだろ、だってプライベートもあるんだから。俺だってつまらないのは重々承知だよ。唯一行けたのここだぞ。ご飯以外食べてないんだから、こっち来てから唯一
遊びに来た、あゆみちゃん怒ってる、うん、不機嫌かな、なぜかわからないけど、なんで不機嫌だったんだろう、これ。お前が早く起きないからだろうってさ、2回もセックスしたんだぞ、昨日の夜と朝っぱらと。向こうはよ、向こうは入れられてるだけだからさね、疲れないかもしんないけど、こっちはおじさんでさ、これなんかなんとかキッチンってところのおかずです、おかず、イカゲソ天かなか、イカタルイタルイカみたいな、褒めるとこないだろ、どこ褒めたらいいんだか分かんねえよ。おもちゃ使ったよ、2回セックスした後、さっきエミリーの配信切った後にもう1回したいって言われたから電話使ってエッチしたよ。性欲お化けなんだあいつ、無理なんだ。俺の配信に聞いちゃうなんてダメだぞ、聞いちゃいますよ、参考に。でもいい件多いですからね、逆に俺も分かってることですし、すごい今が一番大切だと思ったんですよ、俺の中でも。なんか今せいちゃんが配信休止中だからね、でせいちゃんがルイージちゃんとね面白いことやるよって言って、今が一番大切な時期かなと思ったんですけど、全てがうまくいかなかったね。そうせいちゃん配信し始めちゃったね、最近3日4日ぐらい配信してなかったでしょ。もうあと10分以内に着くんじゃない、うん、そう俺もだからね言ったんだよ、今が大事な時期だったのにって言ってたんだけど分かってくれなかったよ。大魔王さんのラジコンになりたい、何も考えたくなくなっちゃった。近い感じ、そう、まあ、なるようになるかなしかも考えてないですよ。エミリもね、まあ超大切だし、今の悪口言ってるとっちゃんの配信誰だよ、言わねえよ。とっちゃとなんてほとんど絡んでないからな、配信してる時以外とっちゃと絡まねえからな。最近伸びちゃった後ろ髪、ルーチぐらい言えよ。いや言うところないですよ、逆にありがたいしか、大手気取りじゃないだろう、自分のことで精一杯だよ。八千さんなんか変なのとしか最近コラボしてない、車レンタカー、悪口言えないよ、言うとこないよ。一つ大魔王さんの悪口言うとしたら、あのゲップが汚いよ。太ったしか食ってばっかだし、こっち来たから。実際エミにも汚いよ、どっち来た、エミにも汚いっていうか、もう本当親子みたいだよ、ゲップがブギャーっつって。エミリー太ってんのかな、太ってる、まあ運動した方がいいんじゃない、あの子は運動しないからね。右方向です。
入ってんのか分かんねえ、遅くね。悪口そんな言ってないじゃん。本当に悪口言いたいことだったらいっぱい言っちゃうよ。もっとこれでも面白くなるかなっていうところの悪口しか本当の悪口言ってないから、本当の悪口言い出したらやばいよ本当。電話してるのかどうか。四季さんのとこ行かないよ。だって A 番だろ。行ってもしゃあないだろ。聞きません。あれやればいいと思うけど、なんかあのエミリーが見てるサイトだとなんか飲みサーみたいなバレーしかないんだよ。飲み会を中心にバレーやりますみたいな、そういうバレーだったら行ってほしくないよ。だからグリーンランド、エミリーが帰ってきてもうグリーンランドはあとこっから10分ぐらいだから、交換で束縛っていうかさ、もうお互い信用できてないんだからしょうがなくない？俺がさずっとさみんなさ束縛してる束縛してるって言ってたじゃん。こっち来てからエミリーの方が束縛してない？俺のこと突配信もダメとかさ、エミリーあのトイレかなんかタバコ買うって言ってたのに。うん、グリーンランド配信しないよ。電話した朝一。信用できる日が来ないよもう。でもその気持ちはわかるよ。あのやっぱりさ、あのやっぱりリスナーさんとか、うん、ねえなんかいろいろ配信者もそうだけどさ、わざと喧嘩させるようにするもんね。あの山田拓馬、あとなんだっけ太郎くんとかさ、バファリンさんとかあそこら辺全員さもう喧嘩させたくてしょうがないもんね。この間もバファリンさんから電話かかってきたんだよ。女の配信者では別にね喧嘩させようとしないけど、あし一人なれないんじゃない多分、わかんない。うん、毎回さうちの周り、いやいや一緒に来ただろ、俺ん家の周りに来たしさ、太郎くんさあのエミリーにさあの歌舞伎町とつまちの時とつまちも来てただろ。太郎くんねなんだかんだでね興味ないふりしてちゃんとやってるからね。山田は使われて終わるような感じ。いやあいつら単体で面白くないから、まあコラボをしてなんぼなんじゃないですかね。あの多分今は流れに乗って藤沢さんのなんかあれでしょうね、まあ、大手にコラボしてもまあ伸びてるか。あれ成功してんすかね。なんだっけ、ゆめきくんは成功したもんね。ちょっとだけトイレ行ってくる。鼻かんできた。これ捨ててきたら。え、何？なんか汗できちゃう。うん、汗できる。ありがとう。
性欲モンスターじゃん。前儀も特にせんのに腰だけ振り上がって勝手に行って仲出しして、していいよって今日も言ったんだけど、いやその遊園地行きたいって言うから、配信外は優しいのだからそこは分かって、確かに配信外は優しいけど、確かに配信つけると変わるもん、全部ガラッと。あんな大声出さんもん、普段静かに。痛くないだけで付き合ってるとダメって思ってダメをつかむ、あーね、なんかお互いにそれな気がする。あの片目カラコン撮ってるから、こっちが裸眼、こっちが義眼。みーたんありがとう。あ、りこさんもさっきありがとうね。えみちゃん元気出してくださいね。ダサいが NG ワード。ありがとう、元気だよ。これ100均のボンボンゴム。違う違う。そう、それ NG、ダサいわ。これ USB ケーブルってこれでいいんだよね。うん、これちっちゃくね？なんか大丈夫。いくらした？え、大丈夫。1500円。本当いいんだな、これ開けられるよな。これいつも間違えるんだよな。
信で言ったことを悩んでるのアホやん。何を言ったんですか。行くぞ。なんか物理的にはアンケートを取ってるぐらいしか見てないんですけど。ガチ方面だ。ガチに行くんだ。これはね。こっち右だったっけ。これを右。これを見に、北西に進みます。続いて桜町を左方向です。左方向です。続いて左方向です。左方向です。続いて左方向です。え、南に進みます。続いて左方向です。左方向です。すごい左。めっちゃ天気がいい。およそ200メートル先、右方向です。ミドル免許ない。やばい、一気に来た。ほい、あいつ端っこに寄る気ねえな。大魔王さんのことしか書いてないんだけど、どういうこと。右方向です。大魔王様が言ってるぞ。なんて言ってんの。大魔王様の言うことは絶対だから。 1km 道なりです。だからそんなことぐらいで流されて悩むなら半身なんかやめちゃえ。うちに言ってんじゃないこれ。何かこれ言っていいのこれ。私は配信やめません。まっすぐだね。逃げたらいじめられちゃう。ケミタロに言ってる。うちにめっちゃ言われてんだけど。ダメ恋がたきだから。ダイモーさん俺のガチ恋だから。ライバルだから。ここ超狭くね。車と車だけ通れないんだけど。多分うちにアンチが多いからさ、うちの味方してんじゃない。わかんないけど。山本さん、わかんないよ。ちょまっすぐ 1km 先右です。この細い道早く抜けて。さ、でかい車こういう道通るなって思わない？うん、でっけえ車なんだからよ。さっきバスも通ってたろ。通ってくんならでっけえんだからよ。怪我すんだわ。日差し強くてこれ日焼けしそうだな。これ振り回されるの。ツバニャンで濡れた。2時間で閉店だから乗るやつ決めるぞ。およそ300m 先、足プラプラ遊園地、縦登る遊園地、お化け屋敷、この3つだけ制覇すればいいんだろ。大魔王さんもグリーンランド行ったことあんのかな。どうなんだ。さっきグリーンランドの話してたぞ。右方向です。何が面白かったんだ。これだけは言っとけってありますか。大魔王さん、これを右。これ右。もう着く。あと3km。あ、3km、3分で今ナビ見ながらしてるから。今は許して。許して。
た。巨大観覧車。また余計なことを言ってしまったのかい、ごめんね。誰が？俺が。言ってない。言ってない？うん。すごい広いじゃん、超広いじゃん。すごい広いじゃん。これどこ？ここ右？まだだね。まだだね。グリーンランドゴルフコースって書いてある。やっば。ディズニーランドより広いじゃん。およそ300メートル先、右方向です。上がるんですけど。ちょっと待って、ナビ見なきゃいけない。右方向です。ゴーカート、あ、ゴーカートあるね。大魔王のコメント見逃すな。これもしかして大魔王さん書いてんじゃない？お、大魔王さんがコメントした後に、頑張れだって。コメントした後にね、うわ俺のコメント読めよってタヌキで。グリーンランドつまらなかった。タヌキで、タヌキで大魔王さんが、ね、俺のコメント見逃す。これ右ねって。これ右ね、はい。およそ300メートル先、右方向です。駐車場がすごい広すぎてどこに止めていいか逆に迷うんだよ。こっちやな。うん？こっち。こっちやな。近いところがいいね、入り口から。あーね。確か500円やった気がするな。本当だ、1日料金500円って書いてある。満札しかないんだよね。これあるよ。誰も出てこないんだけど。出てきた。ああ、ありがとうございます。かき小屋配信みたい。あ、お世話になってます。昨日かき食べたんで、はい、もう入れていいの？ただで、ただで入っていいの？すごい。もうし、え、閉めちゃったからただで入っていいんですけどって言われた。そんな、こんなあれなの？こんな雑でいいの？もうお会計閉めちゃったんで。でもそこら辺ピーって入って、そこら辺の一番近いところ、やっぱ平日だから、そこら辺一番近いところがいいね。飛ばしすぎな、駐車場飛ばしすぎな。ここでいいか。めっちゃ駐車場でスピード飛ばす人だろ。普通止まるのに。そういう人じゃない。駐車場だけビューンって。ディズってんの？マリオカートか。ディズってんの？うん、うん、じゃあ皆さん行ってきます。行ってきます。一応見せていいかな、これグリーンランドです。走ってくる。楽しそう。わあ、開放感、苦しかった。二人っきりの空間、狭い空間に二人っきり、苦しかった、苦しかった。やっと解放される。行ってくる。行くよ。行ってくる。楽しむぞ。楽しむ。ちょっと待って。あー、楽しんできてね、ありがとう。アイテムありがとう。
リコさんありがとう。行ってくる。え、大丈夫？そのままで寒くない？寒くない？エミリ寒くない？大丈夫？行ける？荷物多くない？充電器だけでいいんじゃない？大丈夫？携帯だけ取ってほしい。携帯どこ？バッグの中入ってんの？うん。充電しながらでいいんじゃない？充電器も取る？白いの一緒についとる？うん、ついとる。ポッケに入れて。重くない？うん。行くぞ。行くぞ。みんな切るぞ。じゃあ。誰かいないの？チケット代ってチケット代くれる人いないの？入園代って言ってくれる人いないの？楽しんで。ずっと切らないんだよ。それまで。鍵閉めた。鍵閉めたかな鍵。やばい配信棒邪魔だね。配信棒置いてくる。誰かいない。配信しないよだから。じゃあねみんな。いいの？いいのみんな。5000円ずつだよ。5000円ずつ。いい。入園代欲しいな。入園代ください。入園代ください。入園代ください。入園代が欲しいです。ホットドッグ代ください。ホットドッグは食べたくない。あ、ホットドッグ代ください。嘘でしょ。すごい気まずい。車の中から見られてる。見て、こっち正面。お願いします。ありがとう。行ってきま す, きます。じゃあね。バイバイ。バイバイ。